暑い夏に大正時代の近鉄がやってた生駒トンネル活用法。それが1917年7月半ばから8月末まで利用できた生駒トンネル内乗り放題納涼割引乗車切符。冷房がついてない時代、生駒トンネルで涼むことを謳った切符で、興味深いのは夏を涼しく汗を清め美人とする化粧料をキャッチコピーに、当時のコスメメーカーホーカーオシロイ総本店とコラボして福引きをやっていたこと。女性を呼んだらカップルとか家族が来るからね。時代を感じるね。ついでにトンネル西口でお祭りもやってたよ。大阪市街の夜は蛍火のごとく一望のうちに集まる。この頃から絶景だったんだね。